レスリング柴田参上。やらかしたユーチューバーを真っ先に全力で叩け。昨日の友は今日のネタ、気づけば友はいないけど、孤独を抱いて悪を打つ、悪口言っても心はい、皆さんこんにちは。今日はですね、ちょっとね、旬を過ぎちゃったんだけども、TOKIO の山口達也メンバーの、陰謀というか、女子高生のキス事件に対してちょっとね、俺言いたいことがあって、テレビのタレント、コメンテーターはこう絶対言わないことだけどね、みんなが思ってることをね、ちょっとね、この度言わせてもらおうと思います。はい、山口達也さんが、まあ、お酒を飲んで、自宅に女子高生2人を呼び出して、で無理やりキスをしたと。で、女子高生は、そこ嫌がって、で、2人いたうちの1人が、お母さんに電話をして迎えに来てもらって、で、まあ、こう、二人ともお母さんに連れて帰って、っていうことがね、あったそうで。まあ、結果、示談ということになったらしいんだけども、まあ、その示談金、まあ、巷の、ではね、まあ、1000万とか、2000万とか、言われてます。まあ、おそらく、まあ、実際の金額はわかんないけれども、何百万、もしかしたら何千万って金額は、動いてるでしょう。動いてると思います。はい、これ言っちゃっていいかな、言っちゃっていいかな。あのね、キスされたぐらいで1000万2000万、これ超美味しくないねえ。だってなんかこうテレビではこうキスされてもう心に傷が残ったとか、被害者の女性はもうほんともう一生消えないだけの心の傷が残ったかもしれませんね、みたいな言われてるけど、キスだよ、たかが。で、キスしたぐらい、しかも山口達也とキスして2000万もらえるって、ボロすぎでしょ。ね、絶対今その女子高生は、ラッキーって思ってるよ。もうあれってバッグ買ってるって、バーキン買ってるって、絶対。いやね、いや、ほんと思うんだけども、なんかこの、まあ、女子高生は、まあ、もしかしたら、まあ、本当に嫌だったかもしれないけども、結果金が入ってね、今はホクホクしてると思うのさ。ね、俺はなんかすごい思うのが、テレビって、もう、しょうがないと思うんだけども、まあ、その、さっき俺が言ったさ、ね、山口が二人を呼んで、で、なんか酒を強要してキスしてみたいな。で、こういうことになりましたって言って、で、警察の調査はこういうことになってますって、まあ一応その発表してるけどもさ、それが本当だって保証なんかなくない？いや、ひょっとしたら、ひょっとしたら、もう山口は、そもそもそのアルコール依存症とかではなくて、まあ女子高生と、まあセックスフレンドだったと。で、たまたま、あ、じゃあ今日は、3P しようよ、みたいな。で、女子高生、友達呼んできてよって言って、その日は3人ですることになりました。でも、なんかよくわかんないけども、揉めたのか、金をケチったのか、で、あいつのこと、ゆすらないみたいな感じで女子高生同士がなって、で、親も含めて、ゆすって、金を、こう、もぎ取るみたいな。かもしんないじゃん。かもしんないでしょ。だから、世の中に出てる、警察調書に書かれてること、供述したことが、すべてが本当であるとは限らないわけじゃん。
じゃあこういうこと、じゃあ示談した後で、示談した後で、こういうことになりまし、こういうことにしましょうね。じゃあ、自宅に呼んだのは何時ですって、で、キスしようとしましたみたいな。で、そういうのを、ね、もう全部打ち合わせて、そういうことにしましょうねって、いうふうにさ、した可能性だってあるわけでしょ。で、そんな中で、なんかその、世に出てる情報が全て事実かのように、まあ、捉えて、で、女子高生はすごい心に傷を負っているでしょうみたいな。で、山口がしたことは本当は本当に許せないことですみたいな、いろんなコメンテーターが言ってるけどさ、分かんないわけじゃんね、実際どうなのか。なのになんかそのね、いや女子高生金もらってね、今ホクホクしてるんじゃないですかっていう人は一人もいないわけで、いや、なんかテレビのコメンテーターとかな、芸能人が言うことっていうのは、全部こう、ポーズというかね、こういう風に言わなきゃダメ、みたいなので、こう言ってる気がする。自分のキャラクターで、こういうコメントを言わなきゃいけないから言ってるみたいな。そこに本音はなくてね。そこに本音はなくて、なんか求められてることをただ言ってるだけのような気がしてならないわ。だから俺はなんかね、もうなんつうか怒ってる、なんかそのブチ切れてるさ、こいつは本当に良くないみたいなブチ切れてる芸能人も、俺は全然その女子高生でやっちゃってるやつたくさんいると思うし、なんかね、なんかなって思うよ。はい、まあそんな感じで僕のね、山口くんのあれ、事件の感想は、女子高生羨ましいなみたいな。キスだけで、キスだけで。ね。で、一発やって1500万でも安すぎる。わ、高すぎる。ね。で、もう援助交際でもありえないから、その金額。キスだけで。まあ、本当はやってもしないけどね。キスだけで1000万、2000万。羨ましいなと。はい。僕は思いました。はい。な感じで、柴田が、まあ、山口くんの淫行事件にね、対して思うことをお話ししました。それでは。またかぶった、フィッシャーズかぶった、いらねー。シルクロード、マサイ、ダホ、ペケタン、ダーマ、ザカオ、モトキ、思い出系ネットパフォーマンス。ダホが特にそうなんだけどさ、面白いと思ってやってることはだいぶ滑ってるよね。なんか本当に、本当なんか大学生のしょうもねえつまんねえサークルみたいな匂いがするわ。うん、まあ、友達にはなれないね。